熱海へコンパクトな1泊2日の旅行へ行ってきました。伊豆踊り子号に乗って都内から1時間ちょっとの近距離旅です。この時期は特に観光する方が多いようで、座席は満席でした。泊まるホテルのチェックインの時刻は15時でしたが、その前に駅周辺を観光するつもりだったので10時20分着の列車で到着しました。熱海駅に到着してからまず周辺を観光するためにスーツケースを預けようと思っていましたが、実はすでにこの時間帯で周辺のコインロッカーがかなり埋まっていて、改札口を出る前に駅の係の方が臨時で開いているホーム上の手荷物預かりを案内されたので、私たちもそちらに荷物を預けました。身軽になってから早速周辺を散策します。熱海駅の改札口を出てから右手に進むとすぐに平和通りと仲見世通りという2つのアーケード商店街があるので、仲見世通りの方に進みました。アーケード内は午前中でもすでにたくさんの人がいて、両側にはお土産屋さんや食べ歩きのお店もあってすごくにぎわっていました。私たちはその中で店頭でおまんじゅうを焼いて良い香りがしているお店を見つけました。美味しそうなおまんじゅうに思わず足を止めてくるみ味噌を塗ったものを食べてみました。目の前で焼いたばかりのおまんじゅうにお味噌が香ばしく、想像以上に美味しかったです。一旦商店街のアーケードは途切れますが、そのまま進行方向に進んでいくと大人気の熱海プリン1号店があります。ここを私たちが通りかかった時間はまだ11時前でしたが、すでに長い列ができていました。ただここは店内で食べられないので、買ってすぐに食べたい人は道の脇に立って食べるしかありません。なので私たちはそのままずっと歩いて、そこから 6,7 分くらいの場所にある熱海プリン2号店を目指します。一度普通の通りに出ますが、進行方向はそのままで銀座商店街という名前の商店街に向かいます。その中をしばらく歩くと熱海プリン2号店にたどり着きました。こちらの店舗も開店直前に着きましたが、すでに行列ができていました。すごい人気ですよね。このお店は銭湯をイメージさせるコンセプトのデザインで、木造スタンド風の小さなお店です。カバのマークの看板が目印です。列に並んでいる時にメニューが渡されるので、これを見ながら何をオーダーするか考えて並んでいました。この行列はここで商品を購入する人と店内で食べる人と一緒の列なので、開店後はそれほど待つことなくスムーズに店内に入れました。家族が注文したのはプリンフラッペで、ちょっと味見をしてみたらひんやり冷たい飲むプリンでした。私は店内のみのメニューの皿プリンで、これはその名の通りお皿にプリンが乗って可愛く飾り付けがされています。添えてあるカラメルソースをかけていただきました。プリンは昔ながらのこっくりとした固めプリンで、ちょっとほろ苦いカラメルソースとの相性も良かったです。この昔懐かしい雰囲気を醸し出している銭湯のような店内で食べること自体も楽しい体験でした。それから店内ではいろいろなグッズも売られていて、実際に売っているガラスの牛乳瓶に入ったプリンをデザインしたキーホルダーを可愛いので買ってしまいました。一休みしてからそのまま商店街を海側に向かって進みます。この時間帯になるとだんだん太陽が照ってきて、それなりに暑くなってきました。突き当たりが熱海の海岸です。信号を渡ってから階段を上ると一気に視界が広がり、目の前が海になります。そこから見える景色は見晴らしも良くて、この日はそこまで猛暑ではなかったので風も気持ちよくて、しばらくその場で景色を楽しみました。左手には熱海サンビーチのメインエリアで、海岸線に沿ってヤシの木がある遊歩道やホテルが並んでいる場所です。海水浴客たちもかなりいて、いかにも夏の光景でした。私はこの夏に太平洋の海岸に来たのが初めてだったので、この夏らしい景色を周辺を歩きながら満喫しました。
次に向かうのは來宮神社です。実は熱海駅周辺を中心に車の混雑がものすごくて、当初はタクシーでそこから神社へ向かうのも良いかなと考えていたのですが、上り坂があってもあえて歩いて行った方が逆に早く着けそうだったので、頑張って歩くことにしました。途中石碑がある場所に気がつき、これは幕末に日本へやってきた初代英国公使オールコックのものでした。この人物については知っていても、ここに石碑があることを知らなかったのでちょっとびっくりしました。ラザフォード・オールコックさんは1859年に来日し、徳川幕府外交交渉を続けていた外交官です。彼は1860年に記録に残る中では外国人として初めて富士山への登頂をしました。その帰りに旅の疲れを癒すために立ち会ったのがこの熱海温泉でした。しかし熱海滞在中に一緒にいた愛犬が吹き出した熱湯の温泉を浴びてしまい死んでしまうという悲劇が起こりました。悲しむオールコックさんに対して村の人たちが手厚く愛犬を弔ってあげたことで、日本に対するイメージが非常に良くなり、彼自身が江戸に戻った後に愛犬の名前を刻んだ石碑をここ熱海に届けたそうです。現在では人工的に約5分ごとに温泉が噴き上がるようになっていて、私たちもそこで小休憩をしながらしばらく眺めることができました。そこからすぐ先に約1300年前に建てられた湯前神社がありますが、道に沿ってそびえ立っている立派なクスノキがありました。さて私たちはそこからかなりの上り坂を頑張って歩いて目的地の來宮神社を目指します。正直言ってこのようにビーチの方向から急斜面を含めてテクテクと歩いている観光客はほとんど見かけませんでした。それなりに暑い中で坂道を登るのは正直ちょっとしんどかったのですが、途中涼しげな水の流れを見たりして清涼感も感じられました。水の音に癒されながら再び坂道を歩いていきます。熱海に来てから初めて実感しましたが、とても高低差が激しい地域だということが実際に歩いてみてわかります。そうやってようやく高台の方までたどり着きました。トンネルの向こう側に神社があります。車道に対して歩道は人がすれ違うのがやっとのほど狭い通路でした。大きな通りは車がかなり渋滞している場所もあったりして、神社周辺になると駐車する車でさらに混雑していたので、徒歩だと歩くのはちょっと大変ですが、その分時間の無駄はありませんでした。この來宮神社は伊豆屈指のパワースポットとして知られていて、縁起の神様としても有名だそうです。大きな鳥居をくぐってしばらく歩くと左手にいくつも赤い鳥居が並んでいます。こちらを列に続いて進んでいきます。鳥居と緑の葉のコントラストがとても綺麗です。そしてこの突き当たりでまずは私たちはお参りをしました。そこから左手に行くと川沿いの休憩スペースがあって、少し木陰になっているのでとても快適な場所でした。私たちもかなり頑張って坂道を登ってきたので、しばらくここでくつろいでしまいました。そこから改めてこの神社のご神木を見るために進みます。神殿に一旦出てから左手にある遊歩道を歩いてご神木のある方向を目指します。このご神木は本当に巨大で大楠と呼ばれていて、樹齢は2100年以上と言われているそうです。想像がつかない年月ですよね。下から見上げても非常に存在感があって、大きさも国内で2番目を誇る大木なのだそうです。この大きなクスノキの周りを歩くことができるように足元の通路が整備されていて、
この周囲約24メートルの大木を反時計回りに一周すると寿命が1年延びると言われているので、そうなれば良いなと私も願って一周歩いてみました。根元を見ながら歩いていくと強い生命力のようなものが感じられる木でした。上の方に上がるとベンチもいくつか用意されているので休むことができるし、お茶屋さんもあるので美味しそうな甘味をいただくことも可能です。さて、そこからホテルのお迎えが来る熱海駅に戻るのには電車で1駅分なので、比較的近くにある木の宮駅を目指して歩きました。こちらの木の宮駅にも熱海プリンのお店があり、その人気ぶりが想像できます。ここのお店も店内で食べられるようになっていました。 JR の伊東線で1駅なので数分で熱海駅へ到着します。本数はそれほど多くないのでネットで調べると良いかと思います。私たちが熱海行きの列車を待っていた時に反対方向への列車がとても可愛いデザインでした。圧倒的に木の宮駅からの乗客のほとんどは熱海行きへ乗りました。さて、宿のお迎えの車を約束時間に合わせて待ちましたが、やっぱり駅周辺の大混雑で結構ずれ込みました。今回のお宿の熱海海放楼は現代日本を代表する建築家隈研吾さんが1995年に設計した建物です。駅からは車で数分の場所にありますが、周辺は相当な上り坂です。到着して通路を通って建物に入ると、そこが2階になっていて、そのまま突き当たりのメインダイニングへ通されます。そこでチェックインの手続きとウェルカムドリンクをいただきました。全面がガラス張りになっているので、とても見晴らしが良くて景色が楽しめます。そもそもこの宿の名前の由来は、目の前に広がる海を高台から見下ろす立派な館という意味があるそうです。こちらは全室合わせて4部屋ありますが、今回私たちはそのうちの一つが和室になっている沢というお部屋に泊まりました。普段は畳敷きの部屋がない暮らしなので、こちらは和室ですが、客室に入る時点で靴を脱いで、そしてくつろげます。和室はコンパクトですが、大きな窓に沿ってオリジナルデザインのクッションが引き詰められたスペースもあります。窓から一面に広がる景色は本当に綺麗でした。お茶やコーヒー、その他の飲み物がいろいろ用意されていて、お菓子もありました。廊下にはアメニティグッズが入った巾着袋と部屋着があり、それからバスルームにも素敵なアメニティグッズが用意されていたので、とても快適に過ごせます。大浴場が1階にもありますが、お部屋にもヒノキのお風呂と反対側にシャワーコーナーもあるので、好きな時に利用できます。トイレも独立したお部屋の中にありました。お部屋に到着してから私たちは早速1時間半ほどそれぞれ場所を選んで寝そべって本を読んだりお昼寝をしながら、時々相模湾も眺めてゆったりと時間を過ごしました。窓際にあるクッションがあるスペースはのんびりとするのにとても気持ちが良かったです。その後3階にあるウォーターバルコニーにも行ってみました。こちらはこのホテルの象徴的な場所とも言えますが、水とガラスが一体化したような非常に特別な雰囲気があるスペースです。そもそも建築家の隈研吾さんのイメージといえば、自然の木を公共の建物を作る際にもたくさん使うイメージがありますが、こちらを建設したのはその前の段階とのことで、この時代の大きなテーマが水とガラスの融合だったそうです。なのでこの場所の床から天井までほぼガラスで作られていて、水のプールの縁からはそのまま相模湾がつながっているかのような設計になっています。このスペースは別のお部屋のプランで予約された方には
食事の時に利用できるようになっていました。その他の時間帯は私たちのように自由に滞在できます。実はこのガラス製の椅子が驚くほどの重さで、一瞬固定されているのかと思うほどでした。今度は1階にも行ってみます。ここは左奥に大浴場があり、右側には大広間があります。見学させていただいたこちらの食事処は非常にきらびやかな襖絵が施されていて、まるで美術館のような空間でした。私たちは食事をメインダイニングでいただくことになっていたので、2階に向かいます。だしでご用意しておりまして、だしにはですね、我々フルジャパンオリジナルの玉ねぎドレッシングをアクセントとして使用しておりまして、上にかかっております赤いもの、こちら削りトマトでございます。ぜひ夏を感じられる一品お楽しみください。右上の丸い器にはですね、こちらですね、伊達でございます。器もですね、花火大会をイメージして花火でご用意させていただいております。中央にですね、金目鯛、そして枝豆のお豆腐を添えてですね、板わらびでしたりとか、オクラ、純菜もご一緒に添えておりますでございます。右側からですね、島味にマグロ、そして金目鯛でございます。マグロの上にはですね、寄せ醤油と申しまして、醤油と海苔をゼラチンで固めたものが乗っておりますので、こちら切ってマグロとご一緒にぜひお召し上がりください。そして黒い、模様の器にですね、本日、白ポン酢ご用意しております。こちら金目鯛もしくは島味と相性がよろしゅうございますので、よろしかったら、お試しくださいませ。それでは失礼いたします。しまして炭の香りをまとった一品でございます。付け合わせはですね、レンコンとアスパラガスのバター和えでございまして、お好みでですね、わさびでワインソース、こちらをお肉につけてお召し上がりくださいませ。漬けでございます。ご一緒にですね、ごぼうとじゃがいもを添えておりますので、そちらもぜひお楽しみください。この後、この金目鯛、この美味しい金目鯛の煮付けには生姜が香る土鍋ご飯がとてもよく合いました。マスカット、そして上にはですね、巨峰のグラニテ、こちらかき氷のようなものを乗せております。ぜひ食感の違いをお楽しみください。一つ一つの丁寧なお料理や金目鯛の煮付けのような素材が生かされたお料理など、普段とは違う特別な食事をとても美味しくいただきました。目にもお腹にも大満足な1日目が終わりました。2日目もどうぞお楽しみに。